はい、というわけで皆さんはじめまして、赤尾でございます。ここはですね、大阪メトロの今里駅になります。今回は今里ライナーに乗って、ここ今里から阿部の橋まで移動したいと思います。最後までお付き合いのほどよろしくお願いいたします。やばい。やばいよ。緊急事態が発生いたしました。待合室でですね、ゆっくり待ってたらですね、もう今、バスが発車する時間になってしもとるんですよね。てっきりね、バス来る時間になったら放送かなんかで知らせてくれるんかなと思っとったんですけど、どうやら放送とかは特にないみたいです。もうあとはね、このエレベーターがもうビャッと一瞬でね、上に行ってくれることを願うばかりでございます。さあ、間に合うんでしょうかね。ワクワクドキドキ。エレベーターは、私の思いに反し、ゆっくりと上に上がっていっております。はい。やっと地上階に到達いたしました。さあ、私は間に合うのでしょ。置いていかれてしまいました。嘘だ次のバスですね。20分後です。次、阿部野に行くバス20分後。やらかしたな。やらかしちまった。今回は間に合いました。今里ライナーの見た目はこんな感じ。またね、置いていかれるのが怖いんで、もうさっさと乗り込みましょうか。はい。今里ライナーはですね、どんだけ乗っても200円ということで、結構ね、長い距離乗った方がお得みたいですね。車内はこれ何の柄なんでしょうね。これヒョウ柄なんかな。ヒョウかな。ヒョウか。大阪のおばちゃん言うたらまあヒョウですもんね。扉が閉まりました。車内は誰もいません。私と運転手さんの2人っきり。まさか料金200円でね、貸し切りの BRT に乗れるとは思いませんでした。車体もですね、結構派手やったんですけど、こちら見てください。車内にね、キリンの写真が貼ってあるんですよね。そしてこちらは夕暮れの空にフラミンゴか。フラミンゴが飛んでおります。はい。後ろにもいました。次は蒲田に停まります。これ蒲田って読めないですよね。これ杭に全くって書いてね。蒲田はですね、 JR の大和路線がね、乗り換えになるそうです。こちらには大和路線の乗り換えとなる東武市場前の時刻表が表示されております。あそこ EF510 のレッドサンダー止まっとったのに、もう手を伸ばせば届きそうなところに止まっとったのに、取られんかった。阪和線の高架の下をくぐりました。ここからですね、天王寺までもうすぐの到着となります。終点阿倍野に到着しました。こちら今目の前に見えておりますのが JR の天王寺の駅になります。ありがとうございます。たまにはバス旅っていうのもいいかもしれませんね。
私が乗ってきた車両は回送車となりました。今回はここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。